はい、どうも皆さんお疲れ様です。ダーボンです。ダーボンが実況するライフイズストレンジ、今回は第5回目続きの方をプレイしていこうかなと思います。第2章に入ってます。第2章に、はい、エピソード2に入って、朝起きてシャワーを浴びて、またなんかね、ビクトリアとがなんかこう悪いことを考えていて、ただあのケイトからね、貸した本返してって言われたんで、返しに行くところからやっていきたいなと思います。ケイトの部屋どこだ？ブルック非通知番号、余計なことを言えば必ず痛い目に遭わせる。お前の居場所は分かってる。今度は匿名の脅迫？もう勘弁してよ。姉さんからだと思うけど、他にも可能性はあるし、今まで以上に注意しないと。もう手遅れかもしれないけど。そうね。寮のすべてがここに詰まってる。はいはいはい。よし。なんかちょっといろいろ探索してみようかな。雰囲気があるね。ほこりをかぶってるけど。ハロウィンパーティー、ブルックだ。話す。ブルック。あ、マックス、雪見た？昨日の季節外れの雪見た？うん、今は雪のことで頭が混乱中。ブルックでもそうなんだ。私、科学はさっぱりだから、どういうことか教えてほしくて。気象学者にも説明できないくらいだからね。ウォーレンならわかるかも。彼とは話した？うん、こんな朝早くから話す用事もないし。だよね。ウォーレンは私と気象学について話すのが好きなの。他に話が合う人いないしね。じゃあまた後で。はーい、どうも。よし、じゃあケイトに部屋を返しに、本を返しに行きましょう。こちらですね。ケイト。ケイト、いる？うん、入って、マックス。はい、失礼しまーす。部屋真っ暗だけど、電気つけなよ。電気つけた方がいいんじゃない？バイオリン、あ、バイオリンやって、大丈夫？これ普通だったら電気つけるよ、これ。大丈夫？どうした？ケイト、本を持ってきたよ。マックス、なぜ昨日デイビッドから助けてくれたの？弱い者一面は嫌いなの。ああするしかなくて。ちょっと正義感を出すのか、それとも、ああ、こっちだ。弱い者いじめは嫌いだから、デイビッドはおかしいよ。あんな人だとは知らなくて。でもマックスが来てくれてよかった。私はケイトの味方だよ。デイビッドとは何があったの？その、勘違いされてるの。私がボルテックスクラブのメンバーだと思い込んでる。ボルテックスクラブのメンバー？動画の件は知らないもんな。ちょっと聞いてみよう。どうしてだろう。動画を見たからでしょ。あ、動画ね。もう誰とも顔を合わせたくないよ。辛いとは思うけど、動画のことを話してくれたら助けになれるかも。ボルテックスクラブのパーティーに行ったら、いつの間にか大勢とキスしてた。でもその間の記憶がないの。あら、なんで行ったの？そもそもなんで行ったの？なんでだろう。ただ新しい出会いがあったらいいなって。それだけじゃわからないよ。パーティーで何があったの？お酒は？神に誓って赤ワインを一口だけ、あとはお水。疑うのはちょっとあれだから。酔っ払うほどじゃないよね。一口だよ、ありえない、ね、教会でもワインを飲むけど、あんな風になったことなんてないから。これあれですね、薬を飲まされたとか。姉さんですか？確かに吐き気とめまいがしたのは覚えてる。それで、姉さんが病院に連れて行くって言って。あ、やはりあいつ。姉さん、プレスコット、いつもと違って優しい感じだったの？想像すらできないよ。それで？
とにかく長い間車に乗ってた。目が覚めたらどこかの部屋で、白くて明るかったから病院だと思って。うん。その後は？誰かが優しく私に話しかけてきて、最初は医者かと思った。そしたら姉さんの声がして、首筋に針が刺さるのを感じて、それでどうした？覚えてるのはそれだけ。あとはわからない。あら、起きたら部屋の前で、体にあざとかはなかったけど、すごく気分が悪かった。パーティーの動画は誰が撮ったの？知らないよ。ビクトリアかも。そこにいたし、やりかねないし。辛かったね、ケイト。でもこれは大変な事件だよ。そうだ。どうやったら動画を消せる？もう拡散してるけど、教会に見られたらどうしよう。どうしたらいいの？一緒に考えよう。また後で連絡するからね。ありがとう。本はカバンのところに置いといて。あさりやな。急にあさりしたな。これね。はい。マックス、一つ聞いてもいい？正直に答えて。うん、どうしたい？うん、もちろん。何？姉さんに解放されたのか、ひどいことされたのか、確かめたいの。はあ。警察に行くべき？ああ、これはね、姉さん警察つながってますからね、証拠探した方がいいですね。警察に行っても信じてもらえないよ。多分動画の内容からして主張は受け入れてもらえないと思う。でもあれは薬で。それを証明しなきゃならないの。警察や学校は動画を見てどう思う？ケイトが不利になるだけだよ。もう絶望的ってこと？悪いところです。違うよ。ただこれ以上ケイトに傷ついてほしくないだけ。つまりどうしようもない、それが答えなの？待つべきだと思う。別の方法があるかもしれないし。じゃあ何？それまではみんなにビッチ呼ばわりされてればいいの？もういいよ。おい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 、なんでそんな態度取る？助けようとしてんのに。え？何してるんだか。まるでケイトの力にはなれなかった。でももっと証拠を集めないと。戻ります。よし。はあ、証拠か。タブレット。ケイトは動画の件で頼れる人がいない。母親に感動されないといいけど。はあ、なるほどね。ケイトは毎朝バイオリンを弾いてた。先週までは。なんかこの辺にヒントはないのかな。チラシ。まさかケイトは多重人格なの？昼間は神のしもべ、夜はパーティーマニア？ああ、そんな感じはない。普段は超綺麗な部屋なのに、彼女からしたら豚小屋だろうな。写真。なんて正気のない家族写真。結構ガッツリ言うね。手紙。地獄行きが書いてないだけマシ。はあ。写真。うさぎちゃん。ポストカード。ああ。アリッサやステラと付き合いがあったなんて知らなかった。たくさん泣いたんだ。ティッシュが全然足りないよ。父親に溺愛されてるんだね。なるほど。なんかヒントがあるっちゅうわけでは。ケイトの絵は子供の絵本にぴったり。よし。何もかも楽しそうでカラフルでポジティブ。マックス、一つ。はい、わかった。こっちにしたらどうなるんだろう。うん、絶対に警察に行くべき。私はケイトの言葉を全部信じるから。姉さんは本当にヤバいよ。ありがとうマックス。警察に話してみる。ウェルズ校長にも。
マックスが証人になればきっと対応してくれるはず。証人？うん、ケイトのことは信じてるけど、警察や学校からしたら私たちは世間知らずのお子様だし、もっと慎重になった方がいいと思う。なんで？何に対して？ほら、プレスコット家は影響力があるから、そう裏目に出たらまずいと思って。もちろんネイさんは報いを受けるべきだし、許せないけど。なるほど。ちょっとよく考えて、警察と校長に知らせるってことは、あの脅迫文もバレる。これで警察沙汰に巻き込まれるのは確定ね。やめよう、一番最初の選択肢にします。戻ります。私、俺は戻るぞ。はあ、はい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 、スキップします。よし、じゃあ行こう。証拠を集めよう。ビクトリアだな、怪しいのはな。まずビクトリアに話を聞いてみよう。通り、クロエ、メシ、ツーホエールズ、おいよ。なんか非通知なんですけど、は？ああ、ジュリエットとニーナね。ブルック、テイラーの部屋。マップ、見る。ブラックヘルへようこそ。ビクトリア。ビクトリアいるから、マックスの部屋に向かえなんだよね、ちょうどね。ノックしてみよう。いるっすね、まあいいけど。何回もノックしてみよう。いるっすね、まあいいけど。わかった。よし、じゃあ、クロエと朝ごはんを食べに行こう。証拠ね、証拠。女子寮を出る。ちょっと天気はそんなによろしくないですね。あれ？この子さっきいた、これじゃない？ちょっと話聞いてみようかな。何よ、ビクトリアに優しくしたからって私は慣れ合う気はないから。私はテイラーともビクトリアとも喧嘩するつもりはないんだけどな。一遍普通に話そうよ。変な子。ま、ちょうど暇だったしいいわよ。まあ、これですよ。なんでビクトリアと一緒にいるの？あなたたちにも意地悪なのに。だから何？あんたに何がわかるっての？彼女は最高の友達よ。本当？そういえば私にもそういう友達いたっけな。ママは認めてくれなかったけど。口うるさくても健康なら私のママなんて。はい、やっぱ今のなし。ああ、動画のことについて聞いてみよう。おはようございます。テイラー。何よ、どこになるんだろう。お母さんのこと。ああ、聞けるようになって。お母さんが病気だって聞いたよ。心配だよね。何があったの？背中の手術よ。ビクトリアがそばにいてくれた。今のあんたとケイトみたいに。私だって人を傷つけたいわけじゃない。知ってる、だから話したかったの。そう、よかった。うん、これでなんか変わるな。用務員のおっちゃんがいるけどあんまり関係なさそうだな。サミュエル、早起きですね。ああ、おはよう、マックス。早朝が好きなんだ。穏やかで静かで、動物たちも一緒に目を覚ます。
大切な朝のひとときを邪魔したくないので、また後で。いつでもおいで。この人はなんか優しいですね。よし、朝ごはんだ、朝ごはん。あれ、オーレンじゃん。プレスコット寮だって。この寮まで姉さんの家の持ち物ってわけ？ウォーレン、何してるの？ああ、別に。電話を待ってるんだ。てか、電話はもう出たんだけど。どうした、まあ、どうした？そんなことより、昨日は大変だったね。うん。まあ、ありがとうですね。そういえば、あの時はありがとう。超かっこよかった。そのうち、お礼するから。ああ、期待しとくよ。ボコられた甲斐もあるってもんだね。ヒーローにでもなろうかな。ウォーレンはまさに日常ヒーローだよ。あいつに立ち向かったんだもん。でも君は俺を残して女の子と逃げたよな。いかにもパンクっぽい子だったけど、知り合い？幼馴染のクロエ・プライス。すごく久しぶりに会ったんだ。彼女が颯爽と車で現れた時はホッとしたんじゃない？それはそうと、なんで姉さんに絡まれてたんだ？ウォーレン関わんない方がいいんじゃない？あいつは危ないから関わらない方がいい。私はもう大丈夫だから。どうせ姉さんにはそのうち罰が当たるよ。昨日の雪といい、最近はまるでディストピアだ。そうだ、例のドライブインシアターで猿の惑星シリーズ一挙上映だって。行こうよ。ええ、猿の惑星はいいかな。やめとく。今見ても楽しめそうにないし、むしろ逃げ出したい気分。しょうがないな、この汚らわしい人間め。これでも運命が変わるのかな。バスに乗りに行く。あ、もうじゃあ乗りに行きましょう。よし、朝飯だ、朝飯。クロエに会いに行こう。あれ、姉さんとデビッド話してますよ。デイビッドと姉さんが話してるってことは、きっとケイトのことかな。それともレイチェル？あんまり詳しくは聞きたくはない。どうも。あの竜巻の日が金曜日だったってことは、あ、またマックスの。これはマックスがイヤホンをすると、その音楽が流れると。学校の授業っていつからなのかな。素敵な音楽です。確かに天気は悪いな。スクールバス。スクールバス随分でかいね。ね、海外の、まあ、こういう街並みを、まあ、何回かね、まあ、行ったことあるんですけど、まあ、でもね本当にね、海外のね田舎町とか、まあ、海が近いところはね結構こういう景色多いですよ。すごくおしゃれな雰囲気だったのは覚えてますね。さあ、クロエに会いに行きましょう。ツーホエールズってあれだよね、クロエの、お母さんがお店やってるとこじゃなかったっけ。よーし。盗もうとするなよ、俺の宝くじで。別に興味ないわね。億万長者になるぞ。誰も宝くじを盗まないで。時間を巻き戻さなくても、このダイナーは昔のまんまだ。24時間やってます。さあ入りましょう。オープン。
おはようございます。美味しい朝食の匂いとフォークやナイフのカチャカチャいう音、13歳の頃に戻ったみたい。あれ、クロエ、これで席取っといて。ママがなんか壊した。おーい、どこに座るかな。ここだ。失礼します。ずいぶんおしゃれな、こういう感じ。ああ、久しぶりだね。すっかり綺麗になって元気にしてたかい、マックス。おばさん、また会えて嬉しい。変わらないね。ウェイトレスをやる以外取り柄なんてないからね。今でも美人だって意味。口がうまいね。昔から利口だった。うちのクロエにも見習ってほしいよ。あの子ったらまた揉め事を起こしてね。知ってる。クロエが義理のお父さんにぶたれたって。そりゃクロエからしたらデイビッドは悪者だけどね。本当は違うんだよ。いい人なんだ。ただ、おばさんが結婚した人だもんね。でもあまりクロエを責めないで。マックスが戻ってきたんだ。これでクロエも少しは落ち着くだろう。クロエなら大丈夫だよ。クロエとおばさんが大変だった時に電話もしなくてごめんなさい。今じゃ家族はシアトルで、私は街で一人ぼっち。罰が当たったね。謝ることはないよ。あんたは前に進んだのさ。ウィリアムが死んで私もそうした。でもクロエは今でも納得してない。とにかくまた顔を出しておくれ。あの子には友達が必要だ。ウィリアムおじさん亡くなったんだもんね。私も寂しいよ。ありがとうマックス。思い出だけでも十分なんだよ。クロエはまだ分かってないけどね。クロエは分かってる。クロエはこれね、分かってると思う。クロエは分かってるよ。ただ時間が必要なだけ。おばさんは大変だろうけど。どこまでやりゃ気が済むのか。退学、家出、タトゥー、ピアスに真っ青な髪。はあ、今は義理の父親に反抗してばかりだ。気持ちは分かるけど。クロエが何か言ってたのかい。ディビットにぶたれたって。はあ、何も言わなくったってわかるよ。学校でデイビッドを見てるもん。知ってるんだね、クロエに手を挙げたことを。まったく。でもクロエも悪いんだよ。デイビッドは戦争でもう十分苦労した。彼なりにクロエや生徒たちのことを気にかけてるんだ。ケイトのこと多分知らないから。あー、でも聞いてみようかな。お母さん知ってる？ケイト・マーシュのことも。名前は聞いたことあるけど詳しくは知らないね。お互いの仕事には口を出さないんだ。言い争ってるところを見たから理由を知ってるかなって。探偵ごっこかい。悪いけどあんた以外で心配な子は一人だけさ。それだけで手一杯だよ。さて、肝心なことを忘れてたね。注文は何にする？ベーコンオムレツ、ベルギーワッフル。僕ベーコンオムレツ大好き。ベーコンオムレツをずっと食べたかったの。すぐ持ってくるよ。ベルギーワッフルもね、ワッフルも朝ね、こう背が高いですけど、朝はちょっとね、こう卵料理がいいですね。ベーコンオムレツ入ったよ。ベーコンオムレツください。ベーコン上がるよ。コーヒー飲もう。美味しい朝食を待つ気分って最高。すべてがデジャブみたいに感じる。これは過去？それとも今？お、魚の剥製がありますね。おい、ビールとベーコン頼むよ。ここはダイナーだ、バーじゃない。酒ないのか？笑える落書き。ウォーレンが来たんだ。しときな。なるほどね。メニューも値段以外は昔から変わってない。おお、なるほど。ベルギーワッフル、フライドフィッシュ、ベーコンオムレツ。ああ、いいですね。ああ、いいね。朝にはいいメニューがいっぱいありますね。いつ見ても不思議な灯台。
このまま時が止まればいいのに。今なら巻き戻すことはできるけど、時間を止めることはできない。注文だよ。お、来た来た。お母さん、ベーコンオムレツ。お腹の鳴る音が響いてるよ。さあ、お食べ。いただきます。よだれが出そう。しかし大人になったもんだね。クロエの写真なんか見てると。あら、噂をすれば。感動の再会は済んだ。またただ飯を食べに来たのかい。あんたのツケだけで家が買えるよ。今日は私のおごりだから。バカ言わないで。クロエを助けに戻ってきてくれたんだ。サービスしとくよ。余計なお世話だよ。昨日の今日でよく言うよ、この子は。また始まったよ。もう軍曹とママのダブル説教は聞き飽きた。嫌ならその呼び方をやめな。あんたはベーコン1枚で十分ね。二人とも変わらないね。もううんざりだよ。なんだこのひどい曲。さて本題だけど、力のことを教えてくれよ。教えるも何も、あの巨大な竜巻を見た理由だってわかんないし。だからあれは夢だってば。それより実際に見せてよ。私だってよくわかんなくて。とにかくやってみてって。ほら。じゃあクロエのポケットの中身を全部言い当てるよ。投資までできるのか。何でもありだな。いいよ、やってみて。わかんないよ。戻れねえし。車のキー。車のキー。簡単すぎるだろう。じゃあどんなキーホルダーだ。わかんないよ。これだ。そのネックレスとお揃いの銃弾。おいおい、惜しくもないぞ。それじゃ種明かしにポケットの中身を見せてやるよ。これ覚えればいいんだね。まったく全然ダメじゃん。ちょっと信じてたのにさ。ちょっと待って、覚えよう。よし、一個ずつよく見て。クロエの持ち物を覚えなきゃ。これパンダかな。これパンダだね。パンダの車の鍵とタバコと、あと小銭、あとこれあれだね、違法駐車のチケットですね。はい、戻る。はい、戻ります。これじゃポケットの中身を当ててみせるよ。オッケー、いつでもどうぞ。これ駐車違反の切符。さすがだな。じゃあ切符を切られた時刻は。そんな見てねえよ。そこまでは見てねえよ。これだろ。午前10時34分。やるね。ああ、当たった。よしよし。なかなかやるね。でもまぐれの可能性もある。はい。タバコ。ポケットにタバコを入れてるでしょ。そりゃそうだ。本数。じゃあ本数はわかる？本数何本だった？結構入ってたよな。7本ぐらいあった気がする。7本ある。タバコの本数がわかる能力。面白い。すごいじゃん。他には何が入ってる？お金の金額までは分かんないよ。お金かな。そりゃいくらかはね。金額は？20セントが4枚あって86セント。どうだ、お金持ちだろ。やるな。次は？俺あの瞬間で覚えてられてる。車のキー。簡単すぎるだろう。じゃあどんなキーホルダーだ。パンダです。ペンギン。パンダ。パンダです。かわいいロボットパンダのキーホルダー。当たり。やるじゃん。マジかよ。首のあたりに鳥肌立ちまくったぞ。
回見せて。本当なんだな。クロエ、テーブルから物をどけなさい。はいはい。美味しそう。料理はどうだい？昔より美味しい。そりゃあよかったよ。餓死するとこだったよ。そうだね。にしてもさっきのはやばかった。もっと見せてよ。明らかに超能力って感じのさ。未来を予言してあげる。マジかよ。そんなんできんの？これから店の中で起きることを全部覚えておかなくちゃ、はい、クロエをびっくりさせてやるんだ。えぇ、またマグ終わったのかい？まったく、おかわりなしだよ。くそ、呼び出しのせいで朝飯はお預けだ。はあ、相棒はどこ行った？警察が来て、叩くんじゃねえよ。あそこで喧嘩して、外でやりな。こいつが先に。知らないわよ。で、女性が一人入ってきましたね。まともな曲が聞ける。さっきのゴミみてえな曲に比べたらずっとマシだ。このジュークボックスもついにガタが来たかね。音楽が壊れて。何もたもたしてるんだ。なるほど、戻りまーす。はいはい。これから30秒くらいの間に起きる出来事を4つ予言してみせるね。運転手がドレーバーがグラスを割る。え？マグを割る、グラス割るな。ドレーバーがグラスを割ってジャスティンがからかう。それでその次は？あ、違うな。これだ。警察官に無線が入って車に乗ってる相棒が彼を置いてっちゃう。なるほど、それは見ないとな。喧嘩止める。ジャスティンとトレバーが喧嘩しておばさんが止める。あ、一番最初違くな。次は？ガがジュークボックスを暴走させる。これじゃね？トラックの運転手が曲を変える瞬間、ジュークボックスが暴走する。そんなバカな。とりあえずどうなるか見てみるか。戻りまーす。はあ、トラックの運転手ジュークボックスと見てみようぜ。ここで、あそこの手前のおっちゃんがグラスを落とすんだよね。トラックなんて。またマグ終わったのかい？まったく、おかわりなしだよ。くそ、呼び出しのせいで朝飯はお預けだ。相棒はどこ行った？置いてかれて。叩くんじゃねえよ。喧嘩なら外でやりな。喧嘩して。こいつが先に。知らないわよ。ゴキブリ、本当だ。よし。ゴミみてえな曲に比べ。なるほど、戻りまーす。これから30秒くらいの間に起きる出来事を4つ予言して。まずはマグを割ります。トラックの運転手がマグを割っておばさんが怒る。それでその次は？その次は、警察官が相棒に置いてかれます。警察官に無線が入って車に乗ってる相棒が彼を置いてっちゃう。なるほど、それは見ないとな。で、喧嘩止めます。ジャスティンとトレバーが喧嘩しておばさんが止める。面白くなってきた。次は？で、これです。ゴキブリが歩き回ってジュークボックスが暴走する。そんなバカな。とりあえずどうなるか見てみるか。さあ、まずはお母さん挨拶して。トラックの運転手が。またマグ終わったのかい？さすがママ。おかわりなしだよ。くそ、呼び出しのせいで朝飯はお預けだ。相棒はどこ行った？当たりだな。ガキが悪さでもしたか。
なるほど。このバカ野郎、叩くんじゃねえよ。喧嘩なら外でやりな。こいつが先に。知らないわよ。チワ喧嘩みたいだな。ジュークボックスのゴキブリまで当たった。偉大なるマックス様、お見それいたしました。この力はおもちゃじゃないんだよ、ちゃんと考えて。何言ってんだ。だってさ、誰かをぶん殴ったって時間を戻すだけでなかったことにできるんだぞ。はしゃぎすぎ。私にもいたずらしたんじゃ。何もしてないよ。まさか本当に時間を巻き戻せるなんて、いろいろ試さなきゃ。時間ないよ。マックスがそれ言う。ちょっと鼻血出てるよ。ほじりすぎた。いや、力、おい、大丈夫か。力は興奮しすぎたかも。クロエがあまりにもはしゃぐから。こっからが本番じゃん。もっと見せてよ、いい場所があるんだ。私に任せなって。はいはい、わかりました。どこへでもついていくよ。はは、はい、というわけで皆さんご視聴いただきましてありがとうございました。ちょっとキリがいいので今回はここまでにしたいなと思います。次回ね、楽しみにしておいてください。お疲れ様です。